間が会社となります。ご乗車になってお待ちください。発車します。次は見えないことで未来を開く芦沢ハイテック株式会社西芦賀島に停車いたします。銚子市民センターへはこちらでお降りください。ホームが段差となっておりますのでお降りの際はお気をつけください。周辺は明治大正時代の文人たちが滞在したことで知られています。文学好きの方には銚子出身の国木田独歩をはじめ小川宇泉、尾崎学堂の文学碑や竹久夢二の宵町草の碑を巡る散策がおすすめです。次は足利島、足利島に停車いたします。最高だぜ銚子。
ツーリスト犬吠埼温泉犬吠でございます。ありがとうございます。この電車、都会は行き南南電車です。まもなく犬吠駅到着です。降り口は前側の車両一番前左側のドアです。後ろ側の車両のドアは開きませんのでご注意ください。降りの際、運賃乗車券の運転士の方へお渡しください。まもなく犬吠駅到着です。運賃は進行方向運転室方向の標識に表示されます。入り口は右側。